今回の作った遊んでサイエンスは、空気入れなどに使うエアポンプ、これですね。これを使ったロケットを作ってみます。こっちに出ますので、ここにセットします。でもう一方のセットには、これの今回は太い先を使います。切っちゃって差し込んでいきます。太いノズル、こんな感じになります。直径が、1センチ10ミリのストローですね。このストローをこのノズルに差し込みます。差し込んでこのままですとこうブラブラしてしまうので、ビニールテープを巻いて固定します。両面テープ、これちょっと強力タイプの、超強力タイプの両面テープですから、それをつけていきます。これが発射台です。今度直径12ミリの 1.2 センチですね、極太のストローです。それとまず耳栓です。これ耳栓です。こんな感じで半分ぐらい詰めます。そして自然にしていくと、ロケットのこう先端部分ですね、先端部分ができました。これを切ります。挟めて切りますと、切ったものがちょっとあります。こんなような形で筋をこう定規でつけといてください。それぞれつけといてください。両面テープがこう貼りました。お尻のところに合わせます。合わせて貼っていきます。セロハンテープで上からこのような形で貼っておきましょう。さあ、セロハンテープを貼り終えて、これでロケットの完成です。さっきの発射台にセットします。このストローにこう入れます。セットしたら、これでエアポンプロケットの完成です。3、2、1、3、2、1、ちゃんと軌道を描きますよね。